皆さんこんにちは、水野優香です。今日の動画は40代小さい子供がいる2児のママの仕事帰宅後から寝るまでのナイトルーティンです。私は朝活派で朝は4時から5時には起きるので、この時間にはもうクタクタ。2歳7歳の子供と一緒に寝るまでの3時間でご飯を作って、家事をして、お風呂に入って、美容も少しして子供と寝る、バタバタの映えないナイトルーティンではありますが、こんな家庭もあるんだなって感じで生温かく見てもらえたら嬉しいです。よし、ただいま。あ、好きなアイス買ってきてよ。あ、ほんとだ。大好きなアイス。ねえ。加熱を始めない。今日の晩ご飯は、子供も主人も大好きなミラノ風ドリアです。手作りのミートソースだと時間がかかるので、今日は市販のミートソースで節約時短メニュー。とりあえず、ホワイトソースは手作りします。5センチ9ミリ引く3ミリは5センチ6ミリ。おー、美味しそう。オッケー。はい、完成。ミラノ風ドリアとコーンスープと子供の食べれる作り置き野菜です。学校や保育園の給食でちゃんと栄養は取れてると信じて、いつもメイン、汁物、副菜でいいやって感じになってます。最近パパの仕事が忙しくてワンオペが多いので、女3人でいろんな話をしながら盛り上がってます。
すずめの戸締まりの本読んでんの？いいじゃん。あれ、なんて曲だっけ？え、歌ってみて。ねえ、何してんの？勝手に冷蔵庫開けないで。この子は勝手に何かを取ろうとしてるの。ビスケット、ビスケット。ビスケット？お風呂入ろう。ならビスケット食べたい。ブーいたずらっこはね。ポケットの中にはビスケットが一つ。おいしいの？おいしい。うん、赤ちゃん、赤ちゃん変な顔してる。はい、今は7時37分です。でね、もっこりすると思うんですけど、子供たちはね先にお風呂に入っててもらってて、私はねこの洗面所でねしっかりメイク落としたい派なので、ちょっとここでメイク落として一緒に入りたいと思います。ではメイクも落としたので一緒にお風呂に入っていきたいと思います。子供たちとお風呂から上がってからが時間の勝負。朝活目はゆっくりスキンケアするけれど、夜はそんな時間がない。肌が乾燥しないためにシートマスクをオン。最近愛用しているシートマスクはこれ、ルルルンオーバー45シリーズ。45歳を境に女性ホルモン、エストロゲンのバランスが乱れ始めるということで、ルルルンシリーズの中でも年齢による肌の変化に着目したエイジングケアタイプです。無着色、無香料、無鉱物油、アルコール無配合で肌に優しいし、この32枚入りのボックスタイプは税込みで1980円。1枚 61.8 円で、めちゃくちゃコスパいい。しかも液がこんなにひたひたでたっぷり。時間があれば化粧水を何回もつけたいんですが、夜は時間がないのでシートマスクに頼ってます。おいが開けてあげよっか。こっち持ってよっか。あ、こっち持ってよっか。よし、これでシートマスクを完了。このカメリアピンクはキュッと引き締まった張りのある肌で導いてくれるタイプで、アイリスブルーは乾燥によってくすんで見える肌へツヤを与えてくれます。今日はくすみが気になっているのでアイリスブルー。ボックスタイプって取り出しやすいし保管もしやすいから便利だよね。乾燥構造のミルフィーユ構造だから顔のパーツに合わせて伸ばせて使えるよ。お風呂で温まった肌をシートマスクで引き締め、これをやると顔がキリッとスッキリして保湿もできるから一石二鳥。夜はこんな感じで、もう本当にバタバタだから朝活みたいにゆっくりスキンケアできないけれど、化粧水をたっぷり肌に浸透させて保湿したいからシートマスク大好き。ルルルンのオーバー45シリーズはピンクもブルーもどっちにも天然由来のハリツヤ成分ガラクトエキスっていう成分が配合されていて、潤いが逃げにくい肌を保ちながら張りのある肌へ導くんだって。こんなにちゃんともちもちになって肌が保湿されてるなーって感じる。さすがオーバー45シリーズって感じ。10分経ちました。じゃあこのねルルルのシートマスク外していきます。うん、やっぱりすっごいね、10分置いてるから肌がすごいしっとり、もう水分めっちゃ入ってるって感じですね。でちょっとハンドプレスして肌にこう入れて、あとは美容液とクリーム、夜用の。
かり補水されたからね、ちゃんと蓋しないと。もうね、お風呂上がりはね、年齢肌もいたわりたいし、でも子供のこともいろいろねしなきゃいけないし、マジガチで洗浄です。でもここまで終わってしまえばもうほぼ一日がでも終わったも当然なので、あとは寝るだけ。あー今日も疲れた、皆さんお疲れ。飲ましたいんじゃない？わいいね、ごくごくごく。ママ、これはママの気になるね。うん、こんにちは。うん、ありがとう。寝るよ。お姉ちゃんとママ、頑張れ、頑張れ。頑張れです。それ連れてくの？うん、チェケはさんにしよう。じゃあトイレだ、お姉さんは。あ、本当だ。ぼやけてるね。隠れちゃった。隠れちゃった。多分あそこにいたのも月様だけど隠れちゃったよね。もう今見えない。ね。あそこあそこあそこ。あ、せっちゃんわかる。光ってきた、ほら。月様なんか、パパお月様撮って。ね、パパお月様撮ってのやつだね。それでさ、ぐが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 ーってなってさ、わかったよね。ママのこと愛しな、ママ大好きなの。嬉しい、ありがとう。ママもつーちゃんのこと大大大好きだよ。つーちゃんもママとこ大大大好きだよ。ありがとう。いつもいつも大好き。ありがとう。